いろいろな動きが急激に起こりつつありますので、署名運動なども始まりました。タイ国内でワクチンを接種した人々に証明書を渡すことを発表しました。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今回はこれまでタイの開国についていろいろとこのチャンネルではお話ししてきたんですが、その開国に対していろいろな動きが急激に起こりつつありますので、署名運動なども始まりました。そちらについてお伝えさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まずは1つ目、タイで規制緩和がまた行われましたので、そちらをお伝えさせていただきます。そして2つ目、タイの開国に向けて様々な業界で動きが起こりつつあります。こちら1つずつ情報を紹介していきます。そして3つ目、アメリカでもワクチンを使ったコロナ対策、こちらが進んできました。そちらの情報をお伝えさせていただきます。4つ目は、タイのコロナの現状についてお伝えさせていただきます。今回も様々な情報盛りだくさんでお伝えさせていただきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは旅の情報とか海外の情報、また出入国情報とか最新の情報をいろいろと発信しています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、最新情報を追っていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それでは一つずつ見ていきましょう。まずはタイの規制緩和情報になります。こちら3月4日、アジアトラベルノートからになります。タイの王宮やエメラルド寺院を約2ヶ月ぶりに再開という記事になります。タイは一時閉鎖していた王宮やワットプラケオ、エメラルド寺院など6施設を3月4日より再開したと発表しました。入場が可能になったのはこちらの6施設になります。王宮とエメラルド寺院、バーンパイン宮殿、プーピン離宮、チャンフアマンプロジェクト、クイーンシルキット的スタイル博物館、サラ・チャルームクルンロイヤルシアター。これらの施設は新型コロナウイルスの拡大防止のために1月4日より閉鎖が続いていたんですね。これが2ヶ月ぶりに再開がされました。だんだんタイ国内でも新規感染者が減ってきて規制緩和が進んできたんですが、タイ政府にとっても重要なところだったと思います。そういったところが続々と再開を始めております。それでは次の情報、タイ入国時のエリア検疫というものについての情報がまた上がってきてますので、こちら3月5日タイランドハイパーリンクスからの情報をお伝えさせていただきます。このエリア検疫というものなんですが、外国人がタイに入国した場合に2週間の隔離が必要になります。ただこの隔離に関して今までは部屋の中でほとんどずっと隔離状態だったんですが、このエリア検疫というものは部屋の中でまずは3日間隔離期間を過ごした後にコロナの検査で陰性であれば限られた区域で行動が可能になるというような、そういったものがエリア検疫というものになります。で、この限られた区域ということなんですが、基本的にはホテル内ということになります。ですので、ホテル内の敷地内で自由に施設を利用したりとか行動することができるようになります。これに関しましては、タイの観光スポーツ省が3月4日、保健省と216の観光事業者と会談をした後に、このエリア検疫というものを4月から開始する計画だということを明らかにしました。まずこのエリア検疫に関しては、外国人旅行者に人気のある5つの県、チェンマイ、プーケット、クラビー、スラターニー、サムイ島やパンガン島が含まれます。チョンブリー、パタヤが含まれます。こちらで試験的に実施される予定だということです。この計画に関しては、タイ国政府観光庁が監督している29の旅行代理店を通じて運営されるということです。ですので、現時点ではこのエリア検疫で入国する場合には、旅行代理店を通じて予約をするというような形になると思われます。それでは次にですね、タイ開国に向けて様々な業界が動き出しております。まずはこちら1つ目、面白い動きが出てきております。タイの観光会社が集まって3月2日より署名キャンペーンが始まりました。2021年7月1日の国境再開を目指す。15以上の大手企業が参加しているということです。このホームページに結構長い文章が英語で書かれているんですが、そちらを和訳して要約して少しお伝えさせていただきます。まずこちらに書かれているのがタイの現状ですね。海外旅行の継続的な閉鎖はタイ観光業と関連産業を破壊しました。ホテル、航空、ツアーオペレーション、レストラン、アトラクション、小売、農業サプライチェーン、その他多くのサポートをしてきたそういった業界に深刻な悪影響を及ぼし、タイ経済に深刻な打撃を与えました。タイの人々の経済的、社会的、身体的、心理的健康は悪影響を受けています。旅行の混乱は観光業に影響を与えただけではなく、家族を引き裂き、国際貿易を大幅に減らしました。
現在の状況は持続不可能です。したがって私たちはタイ政府による2021年7月1日に国境を再開し、ワクチン接種証明書を持った観光客が検疫なしでタイに入国できるようにするという約束を求めています。というのが今回のこちらの請願の趣旨ということです。それで今回のこの署名活動をするにあたって、なぜこのような署名活動をするのかという理由が書かれております。こちらも読まさせていただきます。2021年2月24日の時点で世界中で2億1000万人以上がコロナワクチンを少なくとも1回以上は接種しています。アメリカだけでも1日あたり150万個のワクチンを投与しており、今年の半ばまでに人口の半分にワクチンを接種する予定です。イギリスではすでに人口の4分の1以上が接種されています。イスラエルやドバイを含むアラブ首長国連邦はどちらも人口の 50% 以上に予防接種を行っています。初期の報告では予防接種を受けることでウイルスが広がるリスクが減少することも示されています。WHO によると予防接種を受けることで周囲の人々も保護される可能性があるとしています。感染や病気から保護されていれば他の人に感染する可能性が低くなる、そのような報告もあります。また一流の科学雑誌ネイチャーではワクチン接種を受けた人々の臨床試験と初期研究からウイルスを広める可能性がはるかに低いと報告されています。これが今回の請願署名をすることの理由ということです。ということで次に続くんですが、したがってタイ政府への請願では隔離の必要なしに予防接種を受けた旅行者のために2021年7月1日からタイへの入国再開を求めますということです。タイでは現在ワクチンの接種が始まっています。現在は医療従事者たちに予防接種が開始されている状況です。ですので今こそ国境を再開するための確固とした日付を発表する時であると私たちは信じています。これは海外旅行者たちにタイに行けるであろうという自信を与え、そしてタイへの旅行を予約する、そういったことにもつながってきます。そうなることによりタイの観光事業者、特に海外旅行に依存している事業者は事業計画を開始し、事前予約を受け入れ、スタッフの再雇用を開始し、トレーニングプログラムを実施することができます。タイ入国再開へ向けての確固たる約束がなければ、海外の旅行者たちが別の目的地の計画を立てるため、タイは2021年の全てを失う可能性があります。私たちタイ観光業界はこのウェブサイトを通じて私たちの願いを支持するように呼びかけますということです。そしてなぜ7月1日かということも書かれているんですが、7月1日になるとタイの多くの市民たちはそれまでにワクチンの予防接種を受けているでしょう。またそれまでに海外旅行者に対して旅行計画と予約をするといった時間を持ってもらうことができます。また航空会社やホテル、ツアーオペレーターなどにマーケティングと販売を開始し、観光事業を開始する準備をする時間を与えます。またタイがコロナ禍の前の多数の海外からの訪問者が来るような状況に戻るまでには少なくとも1年、場合によってはもっと長い時間がかかります。ですのでなるべく早くこの観光産業を再開する必要があるというふうに書かれています。このことを政府に訴えているということで現在署名を集めているということです。署名に関しては10万集める予定だということで、現在9649の署名が集まっているということです。こちら署名は日本の方でもできるようです。署名が集まることによって何か大きく変わるということはないとは思うんですが、ただそういった願いがあるということを政府に伝える、そういったことにはなるかと思います。またここに書かれてあるのは観光業界からの請願であって、実際タイに住んでいるタイ国民たちはどのように考えているのか、開国推進の人と開国はまだ早いんじゃないかという人もいるかとは思うんですが、タイ政府や業界の流れとしてはこのような形で進んできているというようなところになると思います。それでは次なんですが、こちら経済界もタイで動き出しました。3月4日バンコクポストからです。経済の巨人はワクチンパスポートのアイデアを早くするように促しているということです。タイ商業・工業・金融合同常任委員会は観光客を増やすためにワクチンパスポートの採用を早めるように政府に要請したと書かれてあります。 EU でもワクチンパスポートにより自由な旅行を可能にしようとしている。タイ国内でも独自のワクチンパスポートの実施を検討する必要があると述べているということです。 EU に関してはこちらの動画でもお伝えしましたが、今月中にワクチンパスポートの法案が提案される予定です。タイにとっても世界はそのような動きを見せているので、タイも遅れを取らないようにワクチンパスポート、そちらを実施していかなければならない、そのようなことだと思います。
また首相が明確なメッセージを発するように望んでおり、ワクチンパスポートが打撃を受けた観光業界を回復させるのに役に立つと強調しているということです。商工会議所の議長は、政府は民間企業がワクチンを購入して従業員に供給することを許可してワクチン接種プロセスをスピードアップする必要があるとも述べているということです。またそれだけではなく、感染レベルが低い国とのトラベルバブルの協定を結ぶ、そのことも必要だと述べているということです。トラベルバブルというのは、コロナの感染者が少ない国同士で自由に行き来ができるというような、そういった2カ国間とか3カ国間での契約になるんですが、その契約した国同士は自由に観光客やビジネスの人たちが行き来をできるようになります。そのトラベルバブルを考えていく必要があるというふうに述べているということです。それでは次、ナショナルタイランドからの記事3月4日なんですが、こちらはタイの保健省からの発表になります。保健省はタイ国民が生活を正常に戻し、事業を回復し、タイ経済を復活させるための準備をしていると、そのように述べているということです。タイの保健大臣は、タイ国内でワクチンを接種した人々に証明書を渡すことを発表しました。これは旅行する際のワクチンを接種したという証拠として使うことができるということです。そこでこのワクチンを接種した証明というものをこちらが示されているんですが、こちらの画像にありますように、このような黄色い本のようなもの、これがワクチンを接種した証明として使う予定だということです。なんか黄色いので黄熱病の予防接種を受けたイエローカードに似ているなというようなそういったイメージがあるんですが、黄熱病の予防接種を受けた人もアフリカの黄熱病危険地域そちらに行くことができるんですが、私もこの黄熱病の予防接種を受けてアフリカに行ったんですが、そういったものと似ているところになるのかなと思います。また保健大臣はこのようにも話しています。3月8日に会議が行われます。その会議では、まずワクチンを打った人は隔離なし、もしくは短い隔離期間でタイに入国できる、そのためのワクチンパスポートについて話し合いがされます。また、多数の人々がワクチンの接種を受けている国との間でのトラベルバブルを結ぶ、そういったことについても話し合うというふうに述べているということです。ですので、ワクチン接種率が高い国、今で言えばイスラエルとか UAE とかそういったところになると思うんですが、またイギリスもワクチン接種率が上がってきて、相当急角度で新規感染者数が減ってきております。そういったワクチン接種率が高い国とのトラベルバブル、自由に行き来しましょうよというような、そういったことが話し合われるということです。また一つ警鐘を促しています。最近の統計ではタイ人たちがコロナに対しての警戒レベルを落としているということを話しているということです。マスク着用率は現在 80% を下回っている状態で、先月は 90% 以上の人々がマスクを着用していたんですが、それがだんだんと低くなってきているということで、マスクを着用するようにとタイの人々に促しているということです。いずれにしても3月の8日の会議によって今後の方向性が何か見えてくるんじゃないかと思います。こちらのチャンネルでも3月の8日の会議のそちらの情報が入ってき次第またお伝えさせていただきたいと思います。それでは次なんですが、アメリカでワクチンに対しての動きが出てきました。こちら3月4日の記事になるんですが、そちら読まさせていただきます。アメリカ・ニューヨーク州では州の外からの渡航者に対して実施している隔離義務なんですが、こちらがワクチン接種してから90日以内の人であれば免除されることになりました。ニューヨークではこれまで近隣の州を除くほとんどの州からの渡航者に対しては3日間の隔離、さらに4日目に検査を受けることなどを義務付けていました。ただこの度ワクチン接種を完了してから90日以内の渡航者に関しては隔離義務を免除することを発表しました。これはアメリカ国内ということになりますので、海外からの渡航者に関しては引き続き隔離義務があるということです。先ほども EU では今月中にワクチンパスポートに対しての法案の提案がされるというようなそういった話をさせていただいたんですが、イスラエルではもうワクチンパスポートのようなものが作られており、ワクチンパスポートを持っている人は自由にイスラエル国内を移動できるようになってきております。そしてアメリカでもこのワクチンを接種した人に対して自由度が増す、そのような対策が取られるようになってきました。この動きはアメリカの他の州でも広がっていくでしょうし、世界各国でも広がっていくと思われます。そういった動きの初期段階、初動段階がアメリカでも始まっているという、そういった動きでありました。それでは続きまして、タイでの現在のコロナの状況をお伝えさせていただきます。こちらは3月5日バンコクポストからになります。タイでは3月5日、79件の新しい新規感染者が発見されました。そのうち65件がタイ国内で、14件が海外から入ってきた人たちから見つかっているということです。
そしてコロナのクラスターが発生したサムット左近では50件の新規感染者が発見されたということです。少しサムット左近の新規感染者の数が増えているというようなところになるかと思います。またサムット左近で50件、海外から入ってきた人で14件ということで合計すると64件になりますが、79-64で15になりますが、サムット左近以外でタイ国内で発見されているのは15件ということで、サムット左近以外ではだいぶ新規感染者数は少ないということになるかと思います。いかがでしたでしょうか。タイも開国に向けてだんだんとその機運が盛り上がりつつあります。今回お伝えした情報をまとめさせていただきます。まずはタイで規制緩和がありました。王宮やワットプラケオなど6施設が2ヶ月ぶりに再開をしました。そして観光省や保健省216の観光事業者たちが集まり会談が開かれました。そこでエリア検疫に関しては4月から開始というようなそういったことが話し合いがされました。またタイの観光会社たちが集まりましてキャンペーンを実施を始めています。そのキャンペーンでは署名をすることによってタイ政府に7月1日からタイを開国してほしいというようなそういった請願のキャンペーンを実施しております。こちらのサイトに関しましては概要欄にリンクを貼り付けておきますので、そちらご確認いただければと思います。日本人も署名をすることができます。あとは経済界も動き出しております。タイ商業工業金融合同常任委員会、こちらがワクチンパスポートの採用を早めるように政府に要請を出しております。また感染レベルが低い国とのトラベルバブルの締結、こちらに関しても要望を出したということです。そしてタイ保健省は3月8日に会議を行い、その時にワクチンパスポートの実施計画について話し合い、またワクチン接種率が高い国とのトラベルバブルの構築についても話し合うということです。こちらに関してはその会議が終わって情報が公開されましたら、こちらのチャンネルでもお伝えさせていただきます。またタイの中ではマスクの着用率が下がってきておりますので、マスクの着用をきちんとするようにと国民たちに呼びかけているということです。あとワクチンを接種したタイ国民がワクチン接種証明書として持つことができるイエローブック、こちらはどういったものになるのか、そのサンプルが公開されました。このようなサンプルになるということでございました。もちろんこのアナログ的なイエローブックだけではなく、携帯のアプリなどそういったものも連動していくような、そういった計画ではないかと思われます。そして昨日のタイの新規感染者は79件でありました。サムット左近ではある程度まだ50人くらいの新規感染者が見つかっておりますが、それ以外の地域では10人台ということで、ある程度新規感染者が減ってきている、そのような状況でございます。タイも急激に開国に向けていろいろな機関が動き出しましたね。まだ時間はかかると思いますが、良いニュースがどんどん増えてきていると思いますので、引き続きこのチャンネルでも期待を持って情報を追いかけていきたいと思います。本当早く海外に行けるようなそういった時代に戻ってくれるといいですね。今回もこの動画を見ていただいてありがとうございます。そしていつもいいねとかコメントをいただいてありがとうございます。励みになっています。これからも頑張って YouTube 投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。